ここからは予選を勝ち抜いてきたベスト18が相まみえます。準優勝戦10、11、12レースと3つ準優勝戦を行われます。1つ目の準優勝戦10レースのメンバー登場です。2マーク方向1、2、3、4、5、6枠なりで待機行動を進んでいます。断然の支持を集めました1コース1番の石川真嗣。ここまでインは3戦3勝、スタートも今節は決まっています。1番石川の陰線です。そして2コース、地元山口支部広島の柳生泰治、前半も白星挙げました。今節ここまで5勝の活躍、オール3連帯できました。3コース3番の井内正太郎、そしてダッシュ算定4コースの角、地元岩国に4番の清水浩二、ダッシュ戦スタートが鍵になりそうです。5コース5番の同じく周南、地元の竹重雄介、前半インから白星、前半は2コースから白星、そして6コース6番渡辺和正、こちらは前半インから白星、枠なりの3対3、1番石川断然の人気、相手は2番野球、3番の井内、この辺りです。進入体系インコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。スロー勢コースタート、中でも3コースから3番の井内が踏み込んでいったコースタート、それでも内側の2点も伸び返す。1番の石川が先に回る、外を行く2番の柳生、空いた懐少しへさき浮き上がりながらも3番井内上がってきますが全く問題にしませんでした。1番石川先頭、スタートは前提正常でした。2番手は2番の柳生、後ろの3番手争いは内側4番清水、外3番井内、2マークの攻防、4番清水が2番の野球の内側ボート伸ばしてきますが、振り切る2番の野球がちょっとターンの出口またついたぞ。4番の清水にチャンス到来か。4番清水が伸び返してさあ並んできました。地元両者の2番手争いです。この間に独走体制は1番の石川、さあ2番手は4番清水、2番野球がガリガリ制やっている。ちょっとこれは2人とも流れているぞ。3番井内に今度はチャンス到来、内側クリリと3番の井内が2番手浮上です。その後ろ2番の野球、さらには4番の清水、最内通って6番渡辺上がってきましたが、これらは現在3番手争いです。先頭は独走1番の石川、2マークトップでクリア、2番手3番の井内、その後ろ3番手6番渡辺の内側から2番野球の鋭い差しが入ってきましたが、3番手まで1番3番2番の体系、レースは最終周回です。独走体制1番の石川真嗣、最後の1マークをトップで回ります。3番井内2番手、3番手内側6番渡辺やってくる、それを握ってかわす2番の野球、3番手は2番野球優勢も内側6番渡辺もまだ食らいついています。2連単1、3の組み合わせは5倍ちょうどのオッズ、3連単1、3、2の組み合わせならば 10.1 倍のオッズです。優出1番乗りは1番の石川、ラストターンマーククリア、2番手3番の井内、3番手は2番野球、後ろ6番渡辺は4番手まで1、3、2の体型でゴール、先頭1番石川ゴールイン、3番井内ゴールイン、2番6番の順でゴールイン、4番清水ゴールイン、5番竹重ゴールイン、